市原英二の花万歳。今日はフラワーバレンタインにおすすめ、ローダンセンマムを紹介します。それではどうぞ。こんばんは、市原英二の花万歳、フラワーバレンタイン企画ということで、もうね、今日はね、もう満を持して僕はね、今日のお花、ほんといいお花なんでね、今日は、解説したいなっていうお花があります。その名も、前見てください、これ。かわいいでしょ、これ。何やと思います？これ。いろいろあるでしょ？こっちがエルフ、こっちシリーズ。そしてこっちはムーン。そうなんです。何をやるかと言いますと、じゃーん！フラワーバレンタインにローダンセマムをやりたいと思います。なぜこれを今日持ってきたかというと、花言葉が永遠の愛なんです。そうなんです。このローダンセマムはですね、花言葉がいいじゃありませんか。このローダンセマムの花言葉は永遠の愛なんです。そして、この時期におすすめなんです。このフラワーバレンタイン2月14日、この2月のこの時期からずっと出てくるんですけど、まあ、早出しのものはですね、本当にいいです。こちらですね。ローダンセマムのシリーズなんです。そして、このローダンセマムって、なんでいいのっていうと、もうこれ、決定的な差があります。こちらです。これね、このお花、1月、2月、3月、4月、5月まで。つまり、これね、寒さにめちゃくちゃ強いんですよ。マイナス10度。これを、一つ、マイナス10度までっていうことなんですよ。なんでなのって。そうなんです。これ、ローダンセマムの原産地ってどこなんでしょうか。これはですね、辞書でもいろいろ載ってますけども、これ、松田聖子の歌でマラケッシュとか言うて歌あったと思うんですよ。もう僕の年代になると松田聖子さん、マラケッシュとかね。あれ？それってどこなの？そうなんです。これはですね、北アフリカ原産なんですよ。そうなんです。北アフリカのモロッコ原産なんです。そして、じゃあ北アフリカのモロッコってどんなとこなの？パッと考えて目つぶってみると、モロッコってね、これ、ここにも書いてますけど、この、アトラス山脈っていうかな、この、このね、山に囲まれてるっていうか、このアフリカのこの北西部なんですけど、そこには、海はカサブランカという町もね、カサブランカとかマラケシュとか、まあ世界遺産になったり、有名なカサブランカってね、白い家ともスペイン語のなんかそんなんで言われてて、その名前も、だからこれ、ユリの名前もカサブランカってあるように、めちゃくちゃいい街ですわ。そして温度も1月は12度ぐらい。そしてなんぼ暑くても7月でも22度。これぐらいの温度なんですよ。そうなんです。涼しい環境の場所の、そしてモロッコ原産っていうか、この、ね、山脈、あれ？と思ったと思うんですけど、このアトラス山脈、このモロッコやモロッコでもアフリカやから暑いと思うでしょ？そうじゃないんですよ。このアトラス山脈で、原産っていうか、この地区で原産されている、こんだけ涼しい場所、見てください、これ。高山植物やと思ってください。実はですね、この、そういった、岩場とか山脈の岩場にこうへばりついて気になってふわふわっと出てくる。これね、僕、イギリス時代に、ウィズレーガーデンっていうロックガーデンのとこがあったんですよ。で、
これがですね、本当にびっくりした、衝撃を受けました。この、なぜこれ僕衝撃を受けたかというと、見てください、これ。何やと思います？これホワイトデーまでいけるね。何か気づきません？そうなんです。花はデイジーみたいなんだけど、シルバーリーフでしょ？そうなんですよ。これはね、シルバーリーフなんですよ、すべて。つまりね、高山植物ってよくあると思うんですけど、その環境に、馴染ませるために生態系っていうか、これもシルバーリーフ。あ、これって涼しい環境がいいんじゃないのって思うわけなんですよ。そこから紐解いてください。だから僕ね、ウィズレイガーデンのロックガーデンの場所に、これ、キク科のこの多年草なんですけど、まあ、ヨンデジのこと、ローダンセマムね。ローダンセっていう、バラみたいな花形、これギリシャ語ではバラとイメージするんですけど、このローダンセマムっていうのは、もうイギリス人もこよなく愛したお花なんですよ。そして、ロックガーデンにも向いているという、そういったお花だと思ってください。だから、アフリカンアイズとかね、なんでこのローダンセマムのアフリカンアイズってあるかというと、これはアフリカの、北アフリカの付近に原産地やと。で、ただアフリカやから暑い方がいいっていうのは、これだけは違うんですよ。先ほども言いましたけど、ここが注意点なんですよ。このお話を聞くところの一番大事なポイントなんですけど、これ、モロッコのアトラス山脈の高山植物やと思ってください。そうすると、これは寒さに強いんだ。そして、この時期におすすめと言いましたけども、それで、この時期に僕は寒さに強いし、素晴らしい商品だなと思って、今日はですね、この、なんちゅうのかな、ローダンセマムおすすめしてるんです。そしてですね、じゃあ、これどうなのと思うと、一株でですね、これね、モロッコ原産って言いましたけど、モロッコデイジーとも言うんですよ。モロッカンデイジー、モロッコのデイジーと。そして、こういったブリキね、こういった刺繍柄でも、よくお花の柄とかでもあるでしょ。こういったブリキぐらいのところにポンと植えてもらってもいいし、一株です。だいたい2倍ぐらいにはなります。ここ、マウントされていきますので。なるし、寄せ植え、こういった感じですね。ブリキの寄せ植え、こちらね、山釣りさんの、この、イーライムとか、この、コロネットであるとか、そういったね、寄せ植えにもぴったし、ブリキの寄せ植えにもぴったし、そういった形で、この時期ね、ほんとね、おすすめの一品なんです。そしてね、じゃあこれ買われた後どうするのっていう話なんですよ。だいたいね、5月まではもうこのままの状態、勝手に花が咲いてきますよ。そして今度は、ただね、これ昔の、ローダンセマム、僕が30年前にイギリスに住んでた時に出会ったローダンセマムから、すごい品種がもう改良されています。改良されているんです。そうなんです。このね、ローダンセマムはですね、今、ものすごい品種改良されています。こちらね、昔からっていうか、まあ、最近エルフシリーズ言って、花の大きいね、ホスマリエンセ種っていうかね、どちらもそうなんですけど、エルフシリーズは、ほんと花が大きくてね、マーガレットのようなね、マーガレットはこの時期ね、ここまで咲かないんですよ。ところが、このローダンセマムは、これだけマーガレットの大きさで花がポンポン咲いてくる。ということで、しかもシルバーリーフ。シルバーリーフということは、先ほど言いましたけども、こういった形で、寄せ植えなんかのワンポイントにも使える。ということで、最近では人気なんです。ところがですね、この、今ね、今日ね、後で解説しますけど、この、ローダンセマムムーン。この最新の色の変化するオレンジ、イエロー、ホワイトへ変化するこの M&B フローラさん、三好さんから出してるこのムーンシリーズはですね、ガヤヌムスとホスマリエエンセ種の交配種でもある、この最新品種。
ええー、とこ取りのローダンセマムが出てしまったんですよ。そしてね、ローダンセマムは、一つだけ弱点があったんです。これね、今一番、ここが一番重要です、今日の。寒さには強いけども、ローダンセマムは、この6、7、8、高温多湿に弱いんですよ。先ほども言いましたけど、原産地はこれ、高山植物やと思ってください。そうすると、あれ？高山植物っていうことは、日本の、一応宿根草扱いになってるんですけど、日本のね、高温多湿、梅雨はもう弱い弱い。蒸れて枯れてしまうこともあるんです。まあ、ただ、今、後輩臭ということで、うまいこと、とこ取りで、この三好さんが出してきてはりますけど、中国種苗さんのこのエルフシリーズも、交配させていいとこ取りにはしてきてます。そして、若干この高温多湿に弱いんですよ。そうすると、この5月まではもうほったらかしでいい。そして、梅雨前にね、できれば剪定、軽く丸く剪定してあげてほしいんです。そして、高温多湿に弱いっていうことは、もうね、若干涼しい風通しのいい場所。まあね、高山、日本、家で高山植物みたいなとこあれへんねんけど、涼しい場所に置いてください。そして、もうガンガン雨に当てないでと。で、ちょっと高鉢ぐらい、もしくはね、これ綺麗にされてください。釣り鉢でもいいですよ。少し、高いところであるとか、鉢植えでしたら、まあね、ちょっと高い位置に置いて、風通しのいい、まあ言うたら、雨にガンガン当たらない、そういった若干、言うたら高温多湿にならないような場所に置いてやると、少し半日陰の場所に夏場置いてやると、なんとかいけます。剪定した後、そういった場所に置きます。そうするとどないなるか。今度9月から12月、ちょっとね、この間、休眠期に入ってたんですね。この6、7、8。その頃は休眠期に入ってきたんですけども、この時期に、菊花ですから、挿し木も OK。この時に、もう、挿し木もしてもいいし、挿し木もどんどんしてもいいし、そして成長期に入ります。その時に、これ、肥料めっちゃ好きなんですよ。だから、こういうプロミックであるとか、そういった置き肥を置いてあげてください。そして、冬はね、置き肥でもいいねんけども、冬場の肥料はやっぱハイポレックス。これをやっていただけたら、意外とこれ花もね、結構冬場も咲きますし、休眠期はあるんだけど、だから休眠してる時にはあまり肥料やらないでっていうことなんです。言いたいのは。この成長期には、この置き肥、プロミックなどをやっていただきたいんです。そういうことなんですよ。このね、僕実際にはもうこれ、ローダンセマムって言ってみたりね、可愛い、モロッコデイジーとも別名言われてるんですけど、モロッカンデイジーって、学名ね、イギリス名ではモロッカンデイジーって言われてるんだけど、この、今日のおすすめはこれなんですよ。ムーンシリーズ。このね、いいですよ。このムーン。見てください。M&B フローラの、ムーンシリーズ、僕これめちゃくちゃ好きですわ。レトロクラッカーとかね、いろいろね、あるんですけど、冬場はね、これ、実際これ黄色か、ここにも書いてますけどね、この、なんていうのかな、白から、黄色から白に変わるって書いてるけど、早く咲いた分は、これ、寒さでオレンジになるんですよ。つまり、このムーンは、MB さんのムーンは、僕からしたら3色変わるんですよ。オレンジ。まあ、オレンジの前には黄色やけど、黄色、オレンジ、そして白と。3系統で色もずーっと変わってくる。そして、この時期、アプリコット色というか、オレンジ色というか、素晴らしい配色、いい色でしょ？見てください、この、ムーンシ、ねえ、このローダンセマムのムーン。これが今日の、もう最高におすすめ。こちらね、山下園芸さんから出てます。僕、今回はいただきましたが、このローダンセマム、ほんと素晴らしい一品なんでね、ぜひね、一株でこれぐらいのボリューム感にはなりますので、で、まあ、もしくはね、こういった形でね、
鉢植えでも売ってますし、寄せ植えでも売ってますので、ぜひね、このフラワーバレンタイン、ローダンセマムおすすめの一品です。花言葉のね、永遠の愛ですから、ぜひ、奥さん、そして、お花好きの彼女にぴったりじゃありませんか？それではね、今日はですね、素晴らしいローダンセマムを見ながらお別れしたいと思います。僕のおすすめはこのムーンです。MB さんのムーン、ローダンセマムムーン。それでは今日はこれで終わりたいと思います。さよなら。